もう今ね、結構もう30メーターぐらい延長しました、ね、30メーター延長したところで、まああれなんですけどね、何の意味も。でも、マキエの球がちゃんとサイコロの面になってるんですけど、だけがどこに飛んでいくか、楽しみ。あー、ちょっとずれたな。ちょっと引いて戻ってみるか。当て状なんだよね。当て状なんだよ。ドンピシャです。引き戻してもドンピシャですか。というのは、風が吹くから、風が吹く、あの、なんていうの、予定に合わせて投げると、パッとやんないですね。それはずれるよね。そんなにプロではない。でもこれはい、もう当て状なんで、リチートがガンガン巻いてます。でも息がもうそこだね。もう10メーターぐらい持ってきてる、うん、リチートが今こうなってるね。息があそこにあって、リチートがこうなってます。ちょっと今沈めにくいようにしてる。ちょっと今風が弱いの、若干の弱いです。こっからあの辺からこうちょっと流れに乗ればいいんですけどね。ここの一個に潜らせたくないの、ここに。絶対ずれる。ここは絶対ずれる。風がないうちにちょっと水が剥がして、すぐ潜っていくからさ。アテージはほんとやりづらいわ。一瞬で潜るのよ。これを潜らせないようにできる限り、ね、もう今そこちょっと潜ってるけどさ、できる限りこう潜らせないように、潜らせないように、こうね、ちょっと浮かしながら。仕掛けも入ってるので、ある程度一瞬張ったところでも大丈夫という想定で行ってます。めっちゃ投げたけどね。30メートル投げたけど、もう浮きそこにありますから。はい。今ノー、多分ノーカットでやってると思いますけど、もう浮きそこにありますから。あの、偏光サングラスで見えてるのそこにありますよ。もうあの辺に投げたらいいから。そこにありますから。お、今当たったね。今当たったよ。今絶対当たったよ。絶対当たったよ。マジか。うわぁ、今一瞬前見て、こっち見た瞬間だったわ。今当たったわ。絶対当たった。うわ、マジか。この流し方でいけばいいのか。いやでもダメだな。あ、ほら潜り出した。あのミーティーとかね。あー、うわ、今絶対当たったんよ。あのこのね、手元にこうクックってこう来たのよ。竿先とかでも多分出てると思うけど、手元までクックックって来たの。こうなんかこうクックックっていうね。ちょっと沖の方さ、潮がパッと一瞬見て戻った瞬間にクククってこう手元のあれ来たから、合わせ損ねたわね。でもこれ今、プレーかからないですね。もう来ないか。ここ見て。視界ここにありますから。触ってる？いやでも絶対クククククって来たんだ。触ってるのは触ってますね、間違いなく。うん、いや、絶対当たりが来たんで。グレかどうかちょっと何とも言えないとこだけど、まあこの針でさっきから何回もね、餌触られてるんですけど、全くグレかからないですね。針変えようか。なんか、あ、全然かかんない気がする。まあ、針先チェックね、針先チェック。針が傷んでないかとかね、絶対思う人いるんで。うん。はい、ちょっとわかるかな。うん。あの、なんか針先が死んでる、うん、爪のあれですよね。こっちはクッと刺さるんで、今のです。針がダメじゃないですか、これ。で、なんかコメントで、なんか針が、この針なんか刺さりが悪いんですよね、みたいなコメント来てたのよ。だから、今までこれでかかったのは、ギューンっていくような当たりだったからかかるけど、じゃなかったら、ね、どうなのっていう話でちょっと検証してたんだけど、さっきから餌は触られるけど、あれなんだよね、かかんないんで。まあ、いつものあれですね。私の大好きな競技駆逐と午後、これでいきたいと思います。これやったらいけるっしょ。これでかかったら、
触れがかりはもうさらに自分の中での評価はさらに下がります。今でも結構下がってますけどね、全然ね、感じちゃう。アリサケまあ生きてますからね。今日はね、実はもうちょっと流れてくれるといいんだけど、流れないから余計ね、沈みやすいんだよね、当て塩でさ。こう見えて結構こう入ってきたらね。ああ、風冷やして。引き出すね、あんまり上げられないんだよね。あ、潜る潜る。もうやだ。見てこの爆風ですよ。爆風まではないけど、結構吹き始めましたね。何それ。え？青もん？青もんっぽいのが2匹そこ泳いでるんだけど。ハマチみたいなのが2キロぐらい。青もん。青もんだ。青もんいる。青もん2匹。3キロはないかな。最近リビングしてるから、こんなに青もんだーってならない。あ、青もん泳いでるな、みたいな。このからしはね、そんなに影響ないの。今はもう流してる。あの、道とかこうまっすぐに対して、からしもね、もう向こう側だから、向こうに出る方向だから、で、これ、この今のからしだとそんなに影響ない。今、こうなってたらダメだけど、もうすでに、水泳放置してるんですよ。現状ではそんなに問題ないと思いますね。合わないな。回収していきましょうか。あ、どこだ。こっちの方が流れてる感じだったもんね。これで多分餌がなくなってたとか触ってたら、まあ今の自分のあれがあってるって考えたね。おー、ほら、はい、こんな感じね。だからまあ今の道とちょっと浮かせるやり方で合ってるってことね。沈めるとでもここで引っ張るからね、ここの下に潜るのよ。このさらしの下に潜って、さらしがこう出ると道と絶対引っ張るわけよ。そうすると巻けるとどんどん出れるから、餌が大体ほぼ残るの、丸残りなんだけど、これ今ちょっと浮かせながらねやって、毎回こうやってなるから浮かせてやるとね、だから多分これで同調に近いというか、まあ、それに近いようなあれになってるんじゃないかなという想定です。想定というか、まあ、その考えは、まあ、要は合ってるといった感じですかね。まあ、あとは、まあ、釣れるだけ。針変えたけどかからないってことは、なんだろうね、多分こう、当て塩の時のタイミングでグレが触ってんのかなっていう感じ。こっちからね、こうね。まあ、もっとこっちに最初から流せばいい。でも取りづらいんだよね、もうそこに。もう魚取れないよ。最初からだったらこっちに、こっちに、この流れつく先に、巻きようかな。青もんがパシャパシャ言ってんのかな。巻きに青もんが、先に青もんが来たの。いや、かかんないよ。いらないから。マジでいらないかな。来たよ。あ、出た。出ました。来ましたね。針はとりあえず競技口太の方がかかりそうです。来ましたね。これでまあ自分の考えは合ってるということでしょう。触ってますよね。ただこれはなんかもうずっとそうだけど、グレじゃない気がするよね。でもなんか歯がある系でもないし、なんでしょうか。
がない、餌がない、当たりもなく餌もない。いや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 、参ったな、入りましたね。現在時刻は11時45分でございます。なかなか釣れないですね。なかなか釣れない。やっぱ当て字をね、風は止んだり吹いたりだから、まあそんなに影響ないのよ。もうね、この当て字を。どうしてもこう、向こう側にこう入ってって、しかもそこ、まあある程度の位置で止まったり流れたりだと。で、餌もなんか向こうへ流すと、餌取りのようななんか餌の捉え方だけど、なんか触られるんだけど、もう、クレじゃないような気がするんだよね。流れる方向はね、こう、なんていうのかな、松灰の方向っていうのかな。あっちに流れてくれると、多分もっといい、いいんですよ。もしくはもうもっと真横に、こう、どんどん、こう、走るような潮というか、そういう潮だと、ガンガン釣れたりするんですよね。ちょっとこれは違うなという。海の色が、なんか、青黒っていうよりは、少し緑が入ってるっていうか、なんていうのかな、綺麗な海なんだけど、色的に言うとなんか、朝の色ではないな、みたいな、感じです。水温が上がったんかな、もしかして。もしかしてね。わかんないですけど。残りのお昼ご飯と、残りの、蛍光補水液。飲んで、とりあえず海を眺めながら若干休憩しようかと思います。まあお昼とお昼ないよ。これ朝昼ご飯だったからね。しかもこれよく考えたら 500g でグラム100円だから500円ぐらいしてるのよ。弁当買ったほうが安いよね。いや、これでうまいんだけど、なんかコスパあんまり良くないね。こんな感じです。薪も作りましたんでね、この朝作った分をこっちに入れますと、汁も入れちゃいますと。新しく出す薪じゃなくてこれね、これもう余るぐらい絶対作ってあるから。で、こうそこまで入れると汁がね多すぎるんで、ちょっと上に置き網をねやって、ちょっとこれある程度こします。開けてやらんと。これある程度こします。シールが下がってくるでしょ、ある程度。これがそのまま入れるとちょっと多すぎて使っちゃうんですよね。で、こっちこうやって入れる。ある程度なんかこの水気を切ってるから、なんていうか下にたまらない。たまるんですよ、これ。たまにね、使っちゃうとかあるんで、使っちゃうというか、両方入れると、結構なんか水分のあれが、下に溜まるんでね。溜まりすぎて、なんていうのか、この置き網がまた使っちゃうんですよ。もうある程度、加工されてるんで、もう水分的なね、もういらないと。出しすぎちゃって。はい、多分これ最後まで持つんでね。なんかこれ余った分ね。こういうのは、最後、自分は薪餌を持って帰るから、最後これに入れて、持って帰って冷凍っていう感じですかね。はい。こうやると、特に手もそんなに汚れることなく、で、水もある程度切ってね。できるのは最初に、こうやって、やっとけば、結構溜まるんですよ。はい。こんな感じです。来ました。よいしょ。おっと。ちょっと右で持ってたから。よいしょ。これはグレだったら結構肩がいいかもしれない。結構重い。おお、久々来た。おい、40くらいあるか。どうか。よいしょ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 。久々。入った。入った。一気に浮かせましたけど。40はちょっとないか。いや、あるんじゃない？
ギリギリかな、ギリギリないかな。釣れました。久々釣れました。だこう4匹目ですよ。3匹目が、あの、船長の、あの、ここに来た、瀬代わりの時か。瀬代わりの時というか、見回りか。見回りで来た時に3匹目が釣れて、それ以来なんで、2時間半ぐらい経過してます。釣れました。約40センチです。約40センチ。いい魚体ですね。でかいですよ。うん、重かった。うん、これ40あるかなっていうぐらい。ね、結構腹ボテで。今、潮がちょっと変わったんかな、どうなんだろう。ガンダマはね、今、G6?G7 か。G7 を1個、打ってます。何も打たないと反応がなかったんで、とりあえず、ちょっとまあ上から、こう上からこう探っていくような感じにしようかなと思ったんで、とりあえず G7 を1個打って、あの、流してたんですよ。うん。で、どうしてもやっぱまだ当て状が残ってるんで、ちょっとこう、まだこう、自分から見て、斜め前から、まっすぐじゃなくて、斜め前、こっちにこう変えてくる、そっち側を狙ったっていう感じです。だから、4匹とも多分同じ場所で釣れてる。大体ね、大体同じ場所で釣れてます。よかった。いい感じのね、サイズですね。嬉しい。久々釣れて嬉しい。厳しいのよ。でも、オキアミ何使ったっけ？なんだろう、多分加工のアッカーじゃなかったっけ。ちょっと動画、ちょっと自分で動画見直さないと覚えてないわ。なんかもう釣れねえなーって感じで、ぼーっとしてたのよ。どうしようかな、次どう流そうかなって、ずーっとそればっかり。今こう流して、この流れだから、次はじゃあこうやって、こうやって、みたいな。どうやったら釣れるんかなーみたいな。そういう感じのがずっと続いてたんですよ。うん、で、当て状がね、ちょっと収まってって言っても当て状は残ってるんでね。だからそれで、しかもこう手前にさらしが出るんですよ。うねりがちょっと大きいの来るとバーサーって出るから、そのさらし邪魔だなーとかね。結構なんかもう、なんかいろいろ考えながらぼーっとしてた中で、バスッと持ってきましたね、これは。嬉しいです。ありがとう。ありがとうございます。ということで、続いてやっていきますか。目標的には、あと、ま、35センチを1匹。いや、35センチを2匹にしとこうか。1匹34センチなんでね。1匹目が34やったんで、35、あと、できれば2匹、頑張っていきたいと思います。